はい、皆さんこんにちは。こんにちは。野球好きの稲さんです。はい、サッカー歴10年ミチです。お願いします。はい、よろしくお願いします。今日皆さんどんな話するんですか。今日ですね、実はですね、先日、行われました沖縄県大会の高校野球の話をしたいなと思ってます。全然見てないっす。全然見てないっす。見た。見ましたよ。教えて。はい、皆さんですね、見たい高校野球、一応沖縄の高校野球どこが強いとかっていうのあります？興南沖尚あたりはね、もう有名どころだ。そうですね、まあ興南沖尚とっても、有名なチームなんですけど、今回選抜沖縄が代表で出たのどこか覚えてます？全然わからん。どこかな。どこだったか。まずね、選抜、牛川商業。おー、はい、って言われればなんか聞いたことない。そうですね、初めてね、代表に選ばれて、まあ、九州でもね、いい結果残して、そこから九州何番だったんですか。九州はベスト4ですね。おー、はい、すごいすごいすごい。そうですね、福岡の福岡大大濠っていう高校、わかります？福岡大大濠ってなんかバスケとか分かったよ、なんか違うかな。分からんけど、まあ、僕は野球しか分からないですけど、まあ、ここ最近ね、福岡の方でも、野球、高校野球の方がとっても盛んで代表に上がってきてます。ここ2、3年でもう、そうですね、夏、春通じても2、3回ぐらいは出てきてるチームかなと思うんですけど、確かに野球は強いイメージないから、はい、今回実は皆さんですね、牛川商業が夏代表で選ばれると思っていたんですけど、あ、九州ベスト4だからね。そうです。で、その後にね、夏始まる前に、九州大会あって、そこで九州チャンピオンやん。おー、武将が。武将が。へー。で、その時にですね、実は選抜で、福岡大大濠に負けて、九州大会ではなんと福岡大大濠に勝って九州チャンピオンになってきた。はい、で、それ今回は武将が優勝したのかな。ちょー、そうですね、まあ、ここはね、熱いところなんですけども、まあ、今回、まあ、沖縄の方ではね、沖縄尚学高校が見事決勝でね、中部商業高校を逆転で勝ちました。さすがの沖尚って感じ。沖尚ですね。で、沖尚もね、やっぱ野球は名門でね、こういろんなところの場面でこう毎年のように強いチーム作ってくるんですけど、今年は2年ぶりっていうこと。あ、はい、去年はね、夏八重山高校初優勝だったんですけど、なんとコロナでね行けなかったという残念な話もありながらね、まあ今回その前に、まあ、沖縄尚学が優勝してっていうところで、僕とってもね、牛川商業のピッチャー荒川選手聞いたことない。甲子園でもね、実はホームラン打ってます。あ、そうなんだ。はい、で、その後の九州大会でもなぜか分からないですけど、1番バッターで先頭打者ホームランも打ってるんですね。ギータみたいな。違う、ピッチャーしながら選抜では4番かな、3番か4番打ってたんですけど、九州大会でなぜか知らないけど1番打ってて、リアル大谷二刀流みたいな。そう、大谷二刀流みたいなね。まあ、そういった中で九州チャンピオン取って夏にね、向けてやったんですけど、もう僕はもうとっても荒川選手ね、とっても大谷みたいにね、打ってホームランも打つし、投げても、まあ、いい投手でね、こう抑えれるぐらいいいピッチャーだったので、今回行くかなと思ったんですけど、なんと負けてしまって。この牛川商業はどこに負けた？知念高校。全然聞かない、知念高校。そうですね、野球ではそんなに強くはないかなっていうところなんですけど、そうですね、そこに逆転負け9回に。かわいそうに。そうです。勝っていた試合を逆転されてさよならで負けたっていうね、こういった話があります。これでベスト4が決まったチームが知念高校、知念で富城高校、で中部商業高校、沖縄高校。興南は？興南も実は負けたんですよ。そう、興南はね、なんか興南毎年優勝、準優勝、まあ、最悪ベスト4入ってそうだけど。そうです、興南高校はベスト4に入った富城高校に。おー、富城ってもともと強いの？野球はですね、まあ、昔ね、蔡監督、この前話した蔡監督が、富城高校で優勝、沖縄で優勝して甲子園に行ったって経緯はある。その後からは富城高校は甲子園に行ってはないと思いますけども、まあ蔡監督がね、まあ、沖縄水産移って、また沖縄水産でもまた甲子園行って、まあ夏2年連続の優勝、あ、優勝じゃない、準優勝か、準優勝ね、したっていうところが、はい、実はね、今回、まあ、また話戻すんですけど、このベスト4、入ったベスト4で
シード校が唯一1校だけだった。その1校っていうのはどこだと思いますか。いやもう名前から言うと沖尚。はい、そうですね、当たってますね。沖尚がね、まあ、あのベスト4の中で唯一のシード校確かだったと思うんですけど、このやっぱり優勝賞とか力あってね、まああのピッチャー、エースピッチャーが左ピッチャーだったんですよ。はい、で僕もテレビで見た時にあのボールのやっぱ質とか結構いいピッチャーだなっていうのがあるんですけど、やっぱちょっとあの2番手のピッチャーがね、思ったよりそこまでなんか伸びてきてないのかなっていうところもあって、決勝戦はねこの2番手のピッチャーが先発して、あの2回と3回かに1点ずつ取られてっていう形でちょっと中小が先制点取ったんであるんで、その後やっぱあの沖縄尚学の打線の方が援護があって逆転っていう形になっている試合にはなってたんですけど、沖縄尚学は僕の先輩である小屋監督、はい、地元の先輩になるんですけど、その小屋監督もね、まあ、昔高校の時かなの選抜で確か優勝経験、結構とっても有名な方ですよ。そうですね、もう県内ではもうそうですね、でその後にあの自分で春優勝投手になって、その後にも教え子、まあ、あの東山、プロ野球行った東山投手が選抜で優勝して、まあ、有名になったりとか、まあ、そこからもプロ野球行ってっていう形、あの今回もう沖縄の、ね、野球が、ね、とってもやっぱ有名なところもありながら、今回沖縄尚学が行くんですけども、もうエースの左のピッチャーね、遠山選手だったかな、にもとっても頑張ってもらってね、まあ、沖縄のやっぱ野球をもっともっと盛り上げてね、今もコロナがやっぱあると思うので、そうね、はい、やっぱここら辺も含めてやっぱ沖縄県民にね元気もらえたらいいかなっていうところ、あの沖縄独特のあの甲子園のどんちゃん騒ぎ、そうですねできないからね、もう今はねできないではあるんですけど、やっぱあの地元、例えば学校とかでみんな集まってね、こう大きい大画面のテレビとかでね見たり、公民館とかで集まったりやると思う。集まっちゃうけど、まあそうだね、まあみんなもお家でかな、家庭でね、そうだねそういったのでね、まあ沖縄本当に盛り上げてもらえたらいいかなと、まあ緊急事態もね沖縄の通り8月中旬伸びて、8月22日も伸びてると、ちょうどその辺ぐらいが甲子園の決勝ぐらいになると思います。はい、決勝行ってもらって一緒に、そうですねそれからまたね沖縄の方で県民にね盛り上げてもらえたらいいかなと思ってます。まあ2年ぶりの牧場ね甲子園なんで、まあ去年はね開催できなかったところもあるんだけど、また全国的にもねまた盛り上がってもらえたらいいかなと思います、ぜひ盛り上げてほしいからね、ぜひ盛り上げてほしいです。皆さんちなみに、はい、俺と稲さんって同じ高校出身さ、はい、名前何だったっけ、あの高校、あの高校はねあの高校はね名護商工、あ、そうそうそう、名護商工ちなみに稲さん、我らが名護商工って何回戦、名護商工はですね、実はなんと1回戦で負けたんですよ。負けはい、八重山高校、あ、さっき話した、ちょっとですね、あの去年優勝した、まあ、甲子園はちょっとなくてね、いけなかったんですけど、まあ、八重山高校にねなんと12対3で負けてましたね。あ、コロナゲームかな、そうですね分からんけど、まあまあ頑張ってね、まあ、そう3点も取ったんだからね、そうプラスに考えるとね、そう、3点もかもしれないですけどね、まあ取れたっていうところはね、まあ、来年応援しようかな、そうですね、まあ、来年、まあ毎年野球っていうのはありますのでね、まあ今回行けなくてもね、また来年、再来年、またその次の年で頑張っていけばね、いいのかなと思います。目指せ2回戦そう、目指せまずはね、そうだね、2回戦からね、目指してもらえて、まあその後にね、まあ、上に行けるようにしていけたらいいかなと思います。では、本日、沖縄の高校野球についてちょっと話していきました。番組が良ければ登録、高評価、コメントの方よろしくお願いします。ではまた、バイバーイ。